家電。あ、やだな。お腹空いた。お腹。ああ、なんもないとこで。青い服のやつなんであれなのな。俺ちゃうな、ちゃんとそれのやつ。GR の何も名前とこでこうだったのにな。座ってるやん、レージでも。したの。
よいしょ。写真見てからでいいよ。昔